ハンバーガーでハワイを感じろ。知多市新米湖ファインブリッジのすぐ近くに店を構えるペニンシュラバーガー。新米湖でウィンドサーフィンやサップといったマリンスポーツを楽しんだ人などが多く立ち寄るお店です。お店の自慢は知多半島の食材を使ったハンバーガー。こだわりのハンバーガーはテイクアウトもできます。うちは地産地消の地位を知多半島の地位に変えてPR させてもらってるんですけど、知多半島の、特産の甘みが特徴の知多牛で、あと野菜もですね、契約農家さんから仕入れさせていただいたものなどをふんだんに使っておりますので、野菜不足な方々にもいいかなと思います。そして今回の知多丸ランチはこちら、マハロチキンバーガー。ハワイのローカルメニューもちこチキンを使ったボリューム満点の一品です。マハロというのはハワイの言葉で ありがとうと、挨拶の意味もあるんですけど、ありがとうとか感謝の意味を込めた言葉ということで、ペニンシュラバーガーも8月で丸4年になりますので、お客様に感謝の気持ちを込めて美味しいハンバーガーを提供しようという思いで作らせていただきました。ハンバーガーの中身はハワイの甘辛でサクサクの唐揚げのもちこチキンとアボカドのスライス、フライドオニオン、あとピクルス、自家製のオーロラソースも入ってまして、甘辛な味わいに仕上がっております。地産野菜、地産食材をふんだんに使用した、フォトジェニックなお店にぜひ皆さんでお越しいただければと思います。よろしくお願いします。